どうも、クーニンです。皆さん、今日は天王洲アイルに来てます。今日はですね、なんとクーニンズがプロ野球選手と対決します。伝説のフォークボーラー、過去には奪三振王も取ってるピッチャーです。それでは登場していただきましょう。よろしくお願いします。どうも、おはようございます。イエイイエイ、門倉投手です。門倉さん、この日のために約半年調整しますか？はい、そんなしたかな。もう半年です。なるほどね。何イニングやりますか？いや、お任せします。それはじゃあ、7回です。7回持つかな。まあ、一応グラウンドは2時間なので、はい、まあ、2時間目いっぱいで、はい、一応マックスが7イニングということで。了解です。で、ちょっと試合形式で、はい、あのやりたいと思いますので、しよろしくお願いします。そのローリングスのグローブ、あれですか、現役時代のもの。そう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 。うわ、懐かしい。そして肩できるの早いですね。肩できるの早いです。肩できるのが早い。もう全然投げれる。早っ。現役の時からそうなんです。ブルペン投球って何球ぐらいされてたんですか？ブルペンはもう10球ぐらい。そんなにですね。メジャー並みですね。多く投げたくなかった。
はい、ということで、はい、門倉さんと対決したわけですも、はい、結果私は2三振しました。いやいや、ヒット打ちましたよ。いやいや、あれスライダーですよね。カーブ。あ、カーブなんですね。いや、もうこっちがもうすごすぎて、いやいやいや、フォークボール僕久しぶりにやったんですけど、はい、やっぱりその落差じゃないですね、はい、もう途中からのブレーキです。そうそうそう、まあ変化球はね、あのスライダーもそうですし、あのカーブもそうですけど、やっぱりバッターの近くで曲げることをやっぱプロは意識してるので、今度はまたリベンジできるように対策をしていきたいと思います。はい、僕も期待できます。いや、もう大丈夫なんで進化とかで進化また球かさ、じゃあちょっと7イニングお願いします。わかりました。今日の動画は以上となります。はい、応援コメント、チャンネル登録、いいね、よろしくお願いします。それでは、失礼します。ありがとうございました。あ、すごいわ。仲間とあの場所めがけ、朝眠い目をこすって出かける、玄関出る前肩にかけてぐ、気持ちと道具詰め込んだエナメル、半端なし命かけた分、フォーシーズン服は汗だく、気持ちは負けたくないから駆け出す、あの